本当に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 サーモンか。甘エビだったらどうしよう。ハマチだったらどうしよう。寿司握ります。ということで、今日はイクラの軍艦を握りたいと思います。しかし、本当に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 サーモンか。甘エビだったらどうしよう。スンドゥブだったらどうしよう。寿司握ります。ということで、イクラの軍艦をちょっと握っていきます。軍艦っていうのはですね、歴史が意外と浅くて、銀座の久兵衛っていうところからイクラの軍艦っていうのができたんですけど、最初はだいぶ反対されてて、みんなから結構な批判を浴びてたらしいんですけど、俺が当時その時代生きてたら絶対否定してない、ね、全然「あ、いいじゃんいいじゃん」っつって、「これ流行りますよ」って真っ先に言ってて、使うのがクラスナヤイクラですね。あ、すみません、正式名称言ってもらった。イクラです。クラスナヤっていうのは真っ赤なっていう意味で、ロシア語ですね。イクラね、イクラは海の宝石って言われてますからね。あと、まあ牡蠣は海のミルクって言われてて、アボカドはね、森のバターって言われてまして、大豆は畑の肉って言われてまして、で、俺が港区の星って言われてまして、はい、やってます。はい、キュウリですね。もともと全然栄養ないって言われてたんですけど、なんか最近になって美容効果がえぐいって言われてて、野菜界に激震がちょっと走ってるみたいです。なんで岡田さん知ってるんですか？なんか女性の友達に聞いてんの。なんか誰やったっけな、なんか誰か忘れてんけど、確か女性がなんか、そう、友達が言ってる。そう、それで知ってる。はい、ということで完成です。ちょっと紫をちょっと塗っていきたいと思います。ということで、本当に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 サーモンか。ボルシチだったらどうしよう。スンドゥブだったらどうしよう。スンドゥブ寿司触ります。いただきます。うん、ベリーウマーバー。いや、うまいな寿司。これはうまい。これほんま、ビミゲイツ、うまいクラソフトやな、ほんま。ほんまに。ほんまにうまいし、ええ味。うまんつええ味。バンドエイジ、ゆで卵でした。ゆで卵先生、車乗ってて、止められて、あ、ちょっと免許見してくださいって言って、フグ調理師免許見せるのやめてください。多分車の免許を見たかったんで、フグ調理師免許やめてください。間違ってますので。ごちそうさまでした。